ボビーソロ、1975ボビーソロ、1975ビーソロは、イタリアのポップス歌手。本名は、ロベルト・サッチといった、ローマの生まれ。エルビス・プレスリーのファンであり、リコルディレコードと契約して1963年に、ブルー・エブルー、ブルー・オン・ブルーをカバーして、デビューを果たし、新人の登竜門であった第1回、フェスティバルへの脚光に優勝した。 1964年のサンデモ音楽祭に出場、実の姉妹に捧げて自ら作曲した、ウナラクリマスルビーズ頬にかかる涙を歌って入賞し、この曲はイタリアで初のミリオンセラーを記録している。この時のパートナーはフランキー・レインであった。1965年には、セピアンにセリジュ君に涙と微笑みを、 1969年には、ジンガラ涙の定めで、サンデモ音楽祭2度の優勝を、飾り一時代を築いた。1980年代には、ロザンナ・フラテルロ、リートル・トニーと共に、ロー・ボ・ティーというユニットで活動している。また、1985年には、日本審判の CM にもソロの曲が使用された経緯がある。ありがとうございます。